残念ながらここ数年の労働法制、労働行政、政治はそうなってなかったんです。規制緩和をしすぎて、競争を煽りすぎて、働く人たちの分断を生み出してしまいました。格差を生み出してしまいました。税金予算の使い方にもっと政治家は謙虚であるべきだと思います。今日ここに来る前に家で、これも大きなお金です。もらえないよりもらえた方がいい、もらえるんやったらもらっとこうというお金かもしれませんが、本当に効果あんの？高速道路料金も引き下げられてますけど、5000億円の税金を使ってやるんですけど、 ETC だけ2年間だけ、本当にこんな税金の使い方が許されるのか。14兆円、今年度だけで100兆円を超える予算を使うことになるんです。税収よりも、入ってくる税収よりも借金の方が多くなるんです。こんなことで、今日もたくさん子どもたち来てますけども、子供に払いきれない借金を残すということになるんじゃないだろうか。私たちは強い危機感を持っています。こういうお金の使い方、予算の使い方、これを変えていくということも次の総選挙に課された大きなテーマだと思います。日本には幸いまだまだ力も心もあります。しかし残念ながら経営者が悪いので、そのことを生かしきれてない、実感できない世の中になっていると思いますから、そういう経営者を変えるために、私たち民主党滋賀県でも4人でしっかり頑張ってまいりたいと思いますので、皆様方のお力添えを賜りますことをお願い申し上げまして、ちょっと長くなりましたけども、ご挨拶に返させていただきます。共に頑張りましょう。ありがとうございました。